はい、どうも、秘密結社ファイガマソースハッチーでございます。今回は一口話のネタですね。僕の出資場の出走ということですよ。レミニシェンザオルフェブル3区ですね。こちらが10月23日今度の土曜日の、新潟の8レース、3歳以上1勝クラスに出走するってところですね。牝馬限定戦、牝馬の限定戦の芝 2000m ということで、限定戦ということもあって相手関係もねやや楽になるんじゃないでしょうか。去年は新潟で、オリンピックがある予定だったからっていうんで新潟開催だけだった時だったのかな。第3条と同じ扱いでね、未勝利馬の出走制限を受けずに、こちら、新潟に出走できて長い直線で末足を見せて人気薄で3着、ここからね、その次で小倉で勝ち上がったんですね。今年は小倉で2着の後、その心境を見せた得意の新潟、今回は新潟が第3条扱いなんでね、それぞれの関東関西の主条扱いだと、1勝クラスはそれぞれ関西は関西優先みたいなのがあるんで新潟での出走はほぼかなわないんですが、今回はね得意の新潟で出走できるということで非常にポジティブに考えたいと思います。ただね、一つ心配なのはもうこの馬って夏が得意な馬で、冬になるとねやれ皮膚炎だなんだ出走を回避しますみたいなことがあって、去年のね正月は皮膚炎で出走回避、今年は出たけれどもやっぱり整わなかったね。そんな中でこのね数日の急な寒さが身に染みてないかどうか、弱ってないかどうか、僕は不安です、心配です。お金の面も含めてになっちゃうんだけれどもでもね、そういう馬だったよなって思うとね、いろんな意味で不安に思わざるを得ないっていうか、ちゃんとそういうところも覚えてて不安視してますよってことですよね。そしてね、鞍上は西村敦也騎手ってことで、キャロットでねチャンスをつかんでほしいとか、ノーザンで信頼をつかみかけてる、今年もね結構勝って、去年の暮れにだから100勝達成して減量なくなってたんやね。去年までというかこの4歳の世代でいうと3歳のね6月で故障を引退してしまった僕の出資馬、この世代2頭出資していたもう1頭がねパドゥバルスっていう馬だったんだけども、この馬の主戦だったのが西村敦也騎手。新馬からね任されて乗ってくれてて2勝を挙げて本当に重賞戦線での活躍を楽しみにしてくれてた。正直なところね、西村騎手にとっては、その後もキャロットから他の馬も依頼が来てるし、その中の1頭だとは思うんだけれども、僕としてはね、僕個人のね、本当にだから勝手な思いですよ。なんだけれども、西村敦也騎手に、あの時のね、無念の続きを見せてくれるようなね、そんな競馬をちょっと思い出してほしいなって。西村にしてみりゃ、そりゃ知ってるよ。キャロットから他も依頼を受けてるし、パドゥバルスは期待してて残念だったけど、その後もキャロットさん、ってかノーザンファームさん依頼してくれてるな、ぐらいの感じだと思うんだけれども、一出資者としては、西村に、あの分の借りを返してほしいなと。西村騎手、そんな感じで頑張ってくださいということでね、その分も含めて勝利を期待しております。以上、ハッチーでした。